皆さんこんにちは。ゆっくり魔理沙だせ。皆さんこんにちは。ゆっくり霊夢よ。ゆっくりしていってね。さて今回もハント拡大だ。行けるところまで行くぜ。御意にござる。まずは韓国で将軍家を滅ぼすところから始めるぜ。てなわけで今回もザキカキがガンガン行っちゃうよ。うむ、これで足利家も滅亡だ。足利家も他愛なし。これを皮切りにガンガン行くぜ。異彩承知。さあ次は一色家だ。さようであるか。ではこれより一色家を討伐する。それでは参る。いざ、弓の木。承知。ただいま、絶賛城攻め中だぜ。かような小さき城、すぐに落としてくれる。引っ込め。我らも続くのだ。我らも続くのだ。突撃。我らも力を貸すぞ。よし、次の攻撃で終わらせるぜ。よいにござる。一気に突き崩せ。一気に突き崩せ。続けやるな。敵城を制圧。これで我らの勝利だぜ。お見事にござる。敵将。そして一色家も滅亡だ。一色家も他愛なし。さーて、今度は六角家を滅ぼすとするかな。よいにござる。ではこれより六角家を討伐する。それでは参る。いざ、再火。かしこまった。六角家を滅ぼしつつ今のうちに本願寺家を削っておくぜ。さようであるな。我が領内に向かって敵が進軍中。ふん、本願寺め、もがいておるわ。六角家を滅ぼした後、すぐに滅ぼしてくれるわ。およれい。ああ、ここから出陣しているのか。確かに筒井城は手薄であるな。では室町御所から手勢を送るぜ。御意にござる。誰にしようかな。もう誰でもいいんじゃね。そうだな、じゃあ適当に選んでっと。これで安泰だぜ。さようであるな。やるな。やるな。押し出せ。助太刀するぞ。助太刀するぞ。おのれ。あれ、ヤッコさん上に上がってきたぞ。急遽援軍として駆けつけるつもりでおじゃろう。だがそうはいかん。まったくだぜ。さっさと落としてやるぜ。さようであるな。踏み散らせ。力を合わせよ。力を合わせよ。おのれ。まあでも時間の問題だ。それに信長率いる鉄砲隊がいるしな。おお、これは心強いでおじゃる。とりあえず六角家を滅ぼしてから本願寺家だ。異彩承知。何のこれしき。蹴散らせ。今が好機。今が好機。やるな。敵城を制圧しました。お見事でござるって。こっちじゃなかったのね。石山ごぼうの方な。どちらにせよこちらも終わりだ。助立ちごめん。助立ちごめん。何のこれしき。敵の城を制圧。これでこちらも落城だぜ。お見事にござる。敵将。そして六角家も滅亡だ。六角家も他愛なし。今現在、岸和田城を攻めているでおじゃる。そして途中経過だぜ。拠点が二つか。いずれにせよ本願寺家の滅びの日も間近よ。そんな斜陽の本願寺家だ。韓国に応じるかもだぜ。あの本願寺が消費戦犯。物は試しだぜ。阿弥陀が助走つけてゾロアスター教になるレベルでおじゃる。お、推薦が出たぜ。バカな。さて岸和田城が先に落ちるか勝負だぜ。皆の者、死力を尽くせ。死力を尽くせ。よし、始まったぜ。さあどちらでおじゃる。是か非か。阿弥陀がゼロテスターになるレベルだぜ。ゼロテスターじゃねえよ。てかおっさんがいるぞ。よし、これで本願寺家も滅亡だ。
本願寺家も大なし。さあ途中経過だぜ。次は赤松家でおじゃるかな。そうだ。そして上にいる山名家もついでに滅ぼすぜ。今の崎柿軍団なら朝飯前でおじゃるな。造作もないが油断は禁物だぜ。御意にござる。ではこれより赤松家を討伐する。それでは参る。いざ姫路。かしこまった。そして山名家だ。もはや二正面を語るまでもないわ。ではこれより山名家を討伐する。それでは参る。いざ鳥取。かしこまった。蹴散らせ助立ち御免。ただいま、絶賛城攻め中だぜ。やるな。こちらはもう問題ないでおじゃるな。さて、姫路の方はというと、まだ城に到達してないでおじゃる。鉄砲隊はどうしても機動力がないからな。布陣を変更せよ。さようであるな。まあ矢倉でも壊しながらぼちぼち攻めるか。異彩承知。よし、こちらはもう放置でいいな。姫路の方に意識を集中させるでおじゃる。城門を突破いたしました。敵の城を制圧。まあこんなもんでしょう。山名家も空気大名であったわい。敵将。そして山名家も滅亡だ。山名家も大なし。ただいま、絶賛城攻め中だぜ。韓国に応じぬ者はこうしてくれるわ。打ち戻すわ。我らも力を貸すぞ。我らも力を貸すぞ。やってくれる。やってくれる。打ち込め。お、下妻雷蓮もいるぞ。この頃は素顔を出していたのね。素顔の雷蓮に鈴木とくれば赤松ごときでは防ぎきれぬ。打ち尽くせ。さようであるな。続くのだ。続くのだ。まだ負けてはおらぬぞ。敵の城を制圧。これで落城だ。お見事にござる。敵将を捕獲した。そして赤松家も滅亡だ。赤松家も大なし。変更せよ。またまた途中経過だぜ。おお、あれからだいぶ進んだでおじゃるな。次は毛利家を滅ぼすぜ。御意にござる。雨子家も目障りだ。故にこれも滅ぼす。となると中国地方を制圧でおじゃるな。そういうことだ。すぐに取り掛かるぜ。御意にござる。毛利家には鉄砲隊を差し向けるぜ。ザキカキ鉄砲隊でおじゃるな。ではこれより毛利家を討伐する。それでは参る。いざ吉田郡山。かしこまった。同時に雨子家も叩くぜ。異彩承知。ではこれより雨子家を討伐する。それでは参る。いざ山口伊達。承知。ただいま、絶賛城攻め中だぜ。続けなんと。次の攻撃でとどめを刺すぜ。異彩承知。敵陣を貫け。敵陣を貫け。我らも力を貸すぞ。我らも力を貸すぞ。なんと。敵城を制圧しました。落としたか。さようであるな。敵将。そして雨子家も滅亡だ。雨子家も大なし。ただいま、絶賛城攻め中だぜ。元春の手勢で城に近づけぬはおにょれい、蜂の巣にするでおじゃる。打ち込め。力を合わせよ。力を合わせよ。おのれ。蜂の巣にせよ。機を逃すな。機を逃すな。やりおる。敵部隊、壊滅しました。元春の部隊が蒸発したぜ。さようであるな。え、また元春が出てきたの？愚かなり元春。あの世で太平記でも書写しているがよいわ。打ち尽くせ。続け。なんという勢い。
敵部隊壊滅しました。まだ残っておるか。しぶとい役目。力を合わせよ。力を合わせよ。鈴木と坊主の鉛玉だ。遠慮なく受け取るがよい。退けよ。やるな。敵部隊壊滅。さあ兵力も4000を切ったぜ。年貢の納め時でおじゃる。皆の者、死力おのれ。蜂の巣にせよ。今が好機。今が好機。では毛利殿にも引導を渡すとするか。なんと。御意にござる。狙い撃て。狙い撃て。続くのだ。続くのだ。やるな。敵の城を制圧。これで我らの勝利だ。お見事にござる。敵将捕獲。そして毛利家も滅亡だ。毛利家も絶えなし。目標を変更する。変更せよ。それでは勢力図を見てみよう。いやー、今回で中国を制圧できたわね。本来は四国を平定するつもりだったが結果オーライだぜ。さようであるな。さて次回はもちろん全国統一だぜ。ついに我らの波動を成就する時が来たでおじゃる。四国、九州と残っているがまずは韓国だぜ。まあ応じなさそうなメンツばかりでおじゃる。どちらにせよ次回で天下を取るぜ。異彩承知。というわけで今回はここまでにしようと思うんだぜ。さて次回、全国統一柿崎幕府、お楽しみに。それではご視聴。ありがとうございました。